さあ、小野で入れやります。去年もこの中日カップに来日しておりますが、また雰囲気がちょっと大人びております。ハンガリーの選手です。このユカ運動も随分おなじみになりましたので、はい、テンポ宙返りから屈伸のムーンサルトに素晴らしい、はい、これは3回ですね、はい、決まってますね、非常にタンブリングでも姿勢欠点といいました足の乱れも全くありませんので、はい、これはまたいい点が出そうですね。思わず場内からまた手拍子が起こりました。オノディ12メートル四方を十分使って、そうですね、はい、1メートル45センチとあまり大きくないんですけれども非常に大きく見えますこのオノディ選手です。屈伸のダブル、これはまた得点が大変ですね。これは素晴らしい演技ですね。今のところクソビチナとそれからボンタッシュが 9.912 で並んでおりますが、オノディ選手の得点がどういうことになりますか。そうですね、難しいところですね、はい、なお今このオノディ選手の得点が出ますが、これスローでちょっとご紹介しております、はい、3回ひねりですね、3回ひねりですね。足が閉じてますし着地も